キルジョイ強いわ。いた。ああ、いる。逃げた方がいいかもね。目を奪うわ。スパイクを設置。3人。残り1名。よし。おーし。エースだ。エースかエース。エースがエース。エースだったんすか？うん、エースだよ。いやー、全員殺した。おい。